最近ちょっと寒くなったら自分から服を持ってくるんです。しかも顔を吸って入れてくるわ。スケボーに乗ってまるでプロスケーター。道は私のランウェイよって言ってそうは。仕事を終えたスターの顔、満足げなこの表情。購読といいねボタンを押してください。お願いします。